20センチぐらいか。お、はい、またこのサイズか。あれ、ダメか。ちょっと枝の下難しいですけども、入れれば入れば出るでしょう。よし、これは嬉しいな。まあまあのサイズですね。いかにもっていうところですね。久々。おお、引きますね。
お、いや、やっぱり下がって正解でしたね。小さいですけど。おお、頑張りますね。もういっか、このポイントは。いいか。2回目でしたね。あー、バレた。もう一匹いないか。あ、ライズした。速い流れにいるね。このもうちょっと向こうだね。あ、さっきのかな。どうだろう。またレックにしてなかった。
帰ろうかな、よし、じゃあ今日も十分楽しめたんでここで退憩します。ご視聴ありがとうございました。